俺の看板 NWM。 はい、どうも、スコリです。今回ですね、雪玉のクソだるいイベントあるっしょ。あれでね、とある検証したいと思います。それでやっていく。はい、というわけでやっていくわけなんですけれど、コメントにね、こんな感じのコメントがあったんですよね。白血球のスキンだったら、いい感じのギリになりそうと。ね、確かになと思って。白系のスキンね、着てったらだいぶいいっすよね。まあ今自分が着てるやつも、割とまあ明るめの色なんで、見づらくはあると思うんですけれど、真っ白いスキンをさ、あの、モードの方を着ていったら良さそうっすよね。まあ、例えばこれとかね。まあ、これ靴が黒やからな。もっとなんか、いいのないかな。これは赤があるし、こういうコードって赤って基本的にめっちゃね、バレるんですよね。これ頭があるからね。なるべく白いやつがいいな。あ、これ、あ、でも、まあ、これもバレるか。これいいんじゃない？あ、でも、このコートの裏側が黒なんだよね。もっとなんか、白いやつないかな。やっぱ白血球のスキンが一番いいかな。白血球俺持ってないんだよね。これとか。いや、これもそんな白くないもんね。これワンチャンあるな。これワンチャンあるね。あ、でも黒もあるかな。足の方が。まあ、白系のスキンを基本着ていって、あれすると、いや、そうっすよね。極限までなんか白いさ、いい感じのスキンないかな。できればさ、リュックが隠れるやつあるといいんですけれど。なんかないかね。白が多いスキンね。これとか。あ、これだろ。これ、最強じゃないか。成功降臨ね。そんななんか、入手も難しくない感じのコートなんで。これで今回は、迷彩にしてね、やってみようかな、というふうに思います。はい。まあ、成功降臨って、一応ね、交換できるんで、チケットの方で。オレンジチケットとか今の時、全然使わんし、オレンジチケットで交換できるんだったら割と良くない？普通にさ。とりあえず、これで、今回は、やっていきましょうかね。はい。実際バレないのかっていう、もう雪玉作らないんで、いかにバレないのかっていうのをしていこうと思います。さあ、今そこに敵二人おるんですよね。これでちょっとバレないのかやってみましょうか。今だって俺殴られましたからね。それでバレないの？それでバレないの？よっぽどじゃん。やばすぎるだろ。ねえ。それでバレないの？えぐすぎる。えぐすぎる。それでバレないんだ。じゃあもう何でもあるやろ。それでわからないか。ガチか。今殴られてからのそれやぞ。俺が普通だってもしゃがめば殴れますからね、俺のこと。いや、それはえぐい。やばい。この服やばいね。オレンジチケットで買えるんで、皆さんね、よかったら買ってみてください。そこ敵、武器持っていますけれど、バレる気配これ全くないですね。これでバレんかったらえぐいよ。ボールここありますからね。弾ここあるんですよ。もう全然バレる気配ないもん、今。まるでない。こっち来てますね。来てる来てる。バレるかな？全然バレない。全然バレない。全然バレないね。全然バレない。これバレるかな、さすがに。お、え？それでバレない？あ、やっとバレるかな？これバレるわ。あ、さすがにバレた。それでバレないのえぐいな。俺だって今武器持っとったらカットったもんね、普通に。えぐすぎる。はい、というわけで今回も皆さんの疑問や質問に答えしていこうかなというふうに思います。で、まずこちらですね、バイト金券正月来ますかねと、どうでしょうね。今あるイベントがもうあるんで、1月1日受け取りのバイト金券イベント、あれがありますから、まあ、追加でってのはまあ微妙じゃないですかね、正直なところ。はい。まああんまその正月の配布要素って毎年薄いんですよね。やっぱお年玉を課金してほしいんで、薄くになっていますから、まああんま期待できないのかなっていうふうには思いますね。で、次ですね、3体レジャー楽しいけれど、チーターがクソ多いよなと、そうなんですよね、チーターと連打機ね、この2つめちゃくちゃ多いっていう3体レジャー。それあるから、マジでね、普通にあの、面白くないっていう。おらんかったらめっちゃ楽しいのにね、俺から、まあ、休息半端ない人が多くて、それはもうなんか、つまんないじゃんみたいなタイミング多い。ワンチャンスもないじゃんっていうタイミング多いですからね。ギャンブルレジャーって非常に惜しいっすよね。もっと強いて言うと、時間差がなかったらですね、最高なんですけど。で、次ですね、雪玉イベント、不評みたいやねと、そうっすね。まあ、あれは不評で当たり前なんですよね。二つその不愉快要素があるっていう。え、まずは単純にね、人に邪魔されてしまうっていう、そこの部分ですよね。邪魔されるのは別にいいんですよね。ゲームなんで。いいんですけれど。まあ、邪魔されるところに行き着くまでがまず長いんですよ。マッチングが長くて、あそこの場所に行くのも、確定できるわけではないと。準備していこうってなったら、途中で行く前に死んでしまうってことも起きる。まあ、行くまでが長くてまず大変っていう。で、一回その雪玉を作ろうとしたら、雪玉の方ですね、きちんと動かないじゃないですか。自分の意図通りに動そうとすると、まあ、だいぶ難しいって感じになっていて、そこでもストレスがあるっていう。で、雪玉を転がして完成させるまでに、まあ、致命的なストレスが二つあるんですよ、ね。で、三つ目、その自分がその雪玉のゾーンで死んだ後、リスポーンするときに、ランダムな場
所にリスポーンされてしまうんですよね。まあ、これによって、例えばそのチームを組んでいてプレイしていたら、チームメンバーと離れてしまうんですよね。で、こういう復活系のイベントとか、まあ、孤島の復活とかもそうなんですけれど、基本的にその車の鍵なくなるんで、鍵なくなったら、正直復活する意味あんまないんですよ、このゲーム。マジで意味ないんで。まあ、不愉快要素が重なった結果ね、不評になるのはまあ当たり前と思うんですね。まあ、快適さがあれば、この手のイベントでも、まあ良かったと思います。例えばその、雪玉のゾーンに行くじゃないですか。行って、中で死んだら、中で何回でもリスポーンされると。自分が持っている銃とか、車とかの鍵、これ全部失われないっていうシステムだったら、めちゃくちゃ好評だったと思いますね。まず一つ目。一つ目、この仕様だったら、超好評だったと思いますね。この仕様だったら、まあ行くまでが難しくても、別にいいわけじゃないですか。まあ実質中だけ3体レジャーみたいな。何回も死んで、その、自分が死んでも、アイテムは失われないし、死んだところで何も起きないっていう感じにできますからね。でしかもその、相手の箱から、まあ、銃とかが取れるんで、まあ、アイテムの効率もいいっていう風にもなりますし、まあ、中で殺されたところで、まあ、知ったことないよねっていう、別に殺されても、まあ、復活できるから、中で何回も遊ぼうっていうね、とてもいいその、レジャーというか、モードになったと思うんですよ。やっぱ一回その、行くまでが大変。一回出てしまってからもう一回戻るのも大変。出てしまった後、プレイっていうのも少しね、難しくなる。まあ、単純にあそこ、アンチ外にもなりやすいんで、自分が生き残ったとしても、アンチ内にもう一回入るのはめんどくさいっていう。その、プレイする上での、不愉快要素、不快要素が詰まってるんですよ。その結果、ダメになってますよね。あそこがもしも、あの中で何回でも、何度でもリスポーンできるっていう仕様で、まあ、その代わりそのキル数としてはカウントされないとか、うん、そんな感じになっていたら、とてもすごいですね。素晴らしいモードになってたと思いますね。まあ、そのたった一つですね。そのたった一つをするだけで、めっちゃその快適なモードになったと思いますし、それがないせいで、めっちゃ不愉快なモードになっているっていう。まあ、設計の問題ですね。はい。ユーザーのそのゲームのプレイ時間を稼ぎたいだけの、まあ、そういうモードなんだなっていう。ただただその時間稼ぎたいだけのイベントなんだなっていうふうに思いましたね。どうせ作るんだったら、その、例えばバインド金券とか報酬受け取った後もユーザーに選ばれるようなモードじゃないといけないです。さっき自分が言ったような、中だったら何回でもリスポーンできますよっていう仕組みだったら、あ、じゃあもうそこで、レジャー戦で、そのモードだけして楽しもうっていう人も出てくるわけじゃないですか。終わった後も選ばれる、そういうモード、これを目指して作らないと、まあ、やっぱ不愉快要素でゲームのそのプレイ時間稼いだところで、いつかないっすよ。逆に、あ、もういい。めんどくせえ。今日このイベント終わったから、もうこうは今日せん、みたいな。このイベント終わったっけしばらくこうやせんっていう。そんな感じの気持ちにさせてしまうよりはね、どうせやったら長くプレイされる方法を僕は選んだ方がいいと思いますけどね。なんでもかんでもね、ちょろまかして数字ゲットするっていうのは、あんまいい方法じゃないですね。邪道ってのはたまに使うのがいいんですよ。いつも使っとったら、こんな感じで、一番いい効果ってのを見失ってしまうんです。たまにが一番いいです。邪道っていうのは。まあ、今回もね、多分ユーザーのそのゲームのプレイ時間っていうのを稼ぎたくてやっているんでしょうけど、逆効果にしかなっていない。プレイ時間を稼げたとしても、そのプレイ時間を稼ぐっていうのは、まあユニークアクティブ。よりそのゲームを好きになってもらうためとか、あとはその、これからもそのゲームに居ついてもらうような、そういうまあ指標っていうのが上がりやすくするため、やるもんなんですけれど、指標を稼ぐためにですね、ゲームプレイ時間を稼ごうとした結果、痛くないっていうふうに思われるような、そういうシステムっていうのは意味ないっすもん。指標ばかりに目が行き過ぎっすね。印象ユーザーが何を思ってプレイするのかってところを全く考慮できていない。まあ、人の心の動きっていうのが分からない人たちが作っているゲームなんだなっていう。まあ、そういう印象かなというふうに思いますね。まあ、さっき言ったような、まあ、中だけやったら何回でもリスポンできる仕様で。で、なおかつもう一つ。まあ、今その継続報酬がないでしょう。この手のイベント継続報酬ないんで継続プレイする意味ないんですよね。基本的にそのゲームに長く行き着いてほしいんだったら継続報酬っていうのを絶対実装する必要があります。まあ、これを実装できないのは僕はナンセンスだと思うんですね。まあ、それがあることによってユーザープレイするようになるんで、例えばその今回の雪玉のイベント終わった後も雪玉10個作るためにちょっとまあ勲章のかけら数個ぐらいもらえますとかやったら、まあそこのレジャーというかまあモード何回でもリスポーンできて、まあ3体コラボレジャーの上位互換として使えるし、まあ報酬もちょっとあるんだったら継続してあそこでまあ練習がてらやろっかなっていう風になる人も出てくるわけじゃないですか。まあ、そういうさ王道の方法、王道のやり方ってのも小屋子同盟使うことを覚えた方がいいですね。小屋子同盟は邪道に行き過ぎす。何でもそのちょろまかせばいいわけじゃないし、何でもその数字ばっか見ればいいわけではなくて、そういうね一番王道が王道である理由っていうのを小学校の上はそろそろ知った方がいいですね。まあ、学生時代ね、いろんなそのネット上でちょろまかしをして、まあ、うまくいった経験があるから、そうやって自分の成功体験をもとにそういう方法ばっか使ってしまうっていうのは気持ちはわからなくもないですけれど、邪道ばっか言ったらやっぱり基本的に伸びしろは下がるんで、たまにでいいんですよ邪道っていうのは。たまに使うから効果的なんですよ。いつも使っとったらもうそれはもうただの伸びしろない人なんで、王道行きましょうたまには。まあ、やっぱいろいろ最近はしてますけれど、基本的にその初動で実装する要素っていうのはユーザーのその心の動きが分かっていないような、そんな感じの仕様が多いです。コミュ障が作ってるから、こういうコードは。考えりゃ、わかるでしょっていう風に、まあ、僕見ていて思うんですけどね。